皆さん、こんにちは。本日は2500年前、領寿仙にて釈尊が説かれた妙法蓮華経の儒学、無学人基本第9についてお話しします。この章では釈尊が弟子たちに未来の成仏を約束する儒記が語られます。特に阿難尊者と釈尊の実の子であるラゴラ尊者、そして学、無学の2000人の証文たちがどのようにして仏となることを約束されるのか、その深い意味を一緒に探っていきましょう。その時、阿難尊者とラゴラ尊者は心の中でこう思いました。もし私たちにも儒記をいただけたらどんなに嬉しいだろうかと。二人は立ち上がり、釈尊の前に進み出て、頭を地面につけて礼をし、こう言いました。世尊よ。私たちにも恩恵を賜る資格があるのではないでしょうか。阿難は常に世尊のおそばで仕えてきましたし、ラゴラは世尊の実の子です。もしあの九多三脈三菩提、最高の悟りの儒記をいただければ、これ以上ない喜びです。この言葉に学、無学の証文たち2000人も立ち上がり、右肩をあらわにして釈尊の前に進み出ました。彼らは一心に合掌し、釈尊を仰ぎ見ました。すると釈尊は阿難尊者にこう告げました。お前は来世において仏となるであろう。その名は三界へ自在通王如来と言い、6億2000万の諸仏を供養し、無数の菩薩を供下して最高の悟りを得るだろう。その国は上流四王万と呼ばれ、時代は妙音遍満と言われる。仏の寿命は計り知れないほど長く、正法と造法も長く続くであろう。この言葉を聞いた阿難尊者は、自分の未来の仏国土の荘厳さや過去の願いを知り、深く感激しました。次に釈尊はラゴラ尊者にこう告げました。お前も来世において仏となるであろう。その名は当七宝家如来と言い、無数の諸仏を供養し、彼らの長子となるであろう。国土の荘厳さや仏の寿命、正法と造法の長さは三界へ自在通王如来と同じである。ラゴラ尊者もまたこの儒記を聞き、深く感動しました。そして釈尊は学、無学の2000人の証文たちを見つめ、阿難尊者にこう言いました。阿難よ。この2000人を見たか。彼らは50世界を砕いて粉にした数に等しい諸仏を供養し、十方の国々で同時に仏となるであろう。彼らは皆、法相如来と号し、仏の寿命は一号である。国土の荘厳さや、正門、菩薩たちの様子、正法と造法の長さはすべて同じである。こうして釈尊は彼らにも儒記を与え、その未来を約束しました。しかしこの場にいた8000人の菩薩たちは疑問を抱きました。なぜ証文たちが儒記を受けるのか。大菩薩たちでさえ儒記を受けたことがないのに、釈尊は彼らの心を見透かし、こう説明しました。皆の者よ、私と阿難は過去に空王仏の下で共に没願した仲である。阿難は常に多くの教えを聞くことを願い、私は悟りに達することを願った。その結果、私はすでに悟りを得たが、阿難は法を守り、多くの菩薩を供下してきた。だからこそ彼に儒記を与えるのである。この言葉に菩薩たちも納得しました。このように
儒学、無学人基本第9では、釈尊が弟子たちに未来の成仏を約束する場面が描かれています。阿南尊者やラゴラ尊者、そして学、無学の2000人の証文たちが儒記を受けることで、彼らもまた仏となる道を歩むことが示されています。ちなみに今回の章で登場した阿南尊者やラゴラ尊者ですが、阿南尊者は常に釈尊の側に仕えていた弟子であり、ラゴラ尊者は釈尊の実の子です。また、学、無学の2000人の証文たちとは、学の証文とは、まだ修行の途中にある人々です。彼らは、思考思化という悟りへの段階のうち、初夏から参加までの段階にいます。つまり、完全な悟りには至っていないが、修行を積み重ね、煩悩を断ち切りつつある人々です。無学の証文とは、修行の最終段階であるアラカン化に到達した人々です。アラカンとは、煩悩を完全に断ち切り、悟りを達成した聖者のことを指します。彼らは、学ぶべきことがないという意味で、無学と呼ばれます。この物語は、私たちにも大きな希望を与えてくれます。誰もが仏となる可能性を持っていること。そしてその道は過去の願いや努力によって開かれることを教えてくれるのです。ぜひこの教えを心に留め、自分自身の仏道を歩んでいきましょう。それでは、本日の動画はここまでです。今回は、妙法蓮華経の儒学、無学人基本第9についてお話ししました。次回は、妙法蓮華経星本第10の深い教えについてお話しします。もしこの動画が皆さんの心に響いたら、ぜひチャンネル登録といいねボタンを押していただき、この動画をあなたの周りの方にお勧めされることも、釈尊が求める仏の道、大乗の道にもつながることでしょう。また、皆様の感想もコメントでお寄せください。次回も、また、釈尊の教えをわかりやすくお伝えします。それでは、またお会いしましょう。南無妙法蓮華経。